でまた心奪われるんだろう。口数は少ないけど分かり合えてる。そんなつもりでいたけど心は政治が甘い。言葉はいらないなんて吐き捨ててはうつむき。ただの言い訳なんかにしないで。星の隙間になくした言葉たちは苦しい夜に君を思い出す。いつまでも覚めない夢と願う。君に見せない僕の足跡でさえいつもそばで笑い合って、互いの隙間埋め合って、それは些細な幸せ。
その出会いとか深い話はちょっと2人でのライブの時に深く話したいので、ぜひね、次8月3日かな、8月3日です。セリマリって言うんですけど、ユニットセリマリで8月3日ライブするんで、ぜひよかったら遊びに来てください。で、ファーストシングルも今リリースしてて、6月20日にねリリースしたんですけど、夢の足跡っていう曲で、ぜひ2人で作詞作曲もしてるので聴いてください。多分珍しいかな、なんか作詞と作曲で分けようみたいな最初言ってたけど、でもなんか重なった方がおもろないみたいになって、作詞も作曲も一緒にして、そう混ぜ混ぜでやってますので、あ、物販で8月3日のチケット売るので、ぜひね、来てくださいぐらいかな、しゃべってること。ありがとうございます。そう、古いと言いまして、今回ね、ちょっとね、私が生まれる前の曲とかこれからカバー歌っていくんで、ぜひ聴いてくれると嬉しいです。では、次の曲。